きました。ご清聴ありがとうございました。万が一突然の地震や火災などが発生した場合は、係員の誘導に従い落ち着いて行動してください。各自の判断で行動されますと、思わぬ事故や二次災害の恐れがありますので、指示があるまではお席を離れないでください。硬式野球場西側に総合案内所を設けております。迷子や落とし物などのお問い合わせは、お近くの係員にお声掛けいただくか、総合案内所までお願いいたします。なお、場内放送による呼び出しは行いませんので、ご注意ください。また閉会式においては、視覚障害の方のために式の進行内容をお聞きいただけるラジオの貸し出しを行っています。ご利用を希望される方は、お近くの係員にお声掛けください。会場内各施設の配置につきましては、次第の裏面をご覧ください。ここで皆様に一期一会広場のご紹介とご案内を申し上げます。全国からお越しになる皆さんへのおもてなしの場として、第二陸上競技場向かいの中央広場に一期一会広場をオープンしております。栃木を代表するグルメや特産品をはじめ、国体小スポグッズやスポーツ用品などの販売を行うほか、協賛企業や各市町の PR ブースを設置しています。一期一会広場は本日が最終日で、午後5時までオープンしております。以上、一期一会広場のご紹介でした。でしたよね。そうですね、早いですね。おと
開会式やらせてもらったばっかりで、はい、本当にあっという間で。そうなんですよね。でも選手の皆さんにとってはあっという間でもありますけれども、はい、こう思い出深い3日間になったのかなというふうに思います。そうですね。準備期間も多分長かったと思うんで、はい、いろいろ思い出詰まったんじゃないですかね。そうですよね、はい、この大会から正式競技になったボッチャも盛り上がりましたし、はい、今日実は昼頃までこの関西スタジアムでリレーが行われ、会場がもうすっごく沸いていて、はい、選手の皆さんの走りとか、こう真剣に競技に取り組む様っていうのがすごく心に残りました。確かに開会式終わった後もすぐに競技の準備始まってたんで、一気にこう緊張が高まったといいますか、はい、そういう印象ですね。そこから一気に3日間駆け抜けた感じですかね。本当にそうですよね、はい、そして何がすごかったって、この応援も本当に盛り上がったなと思うんですけれども、栃木県に応援に駆けつけてくれた県外の皆さん、本当にありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。そして地元栃木の皆さんもありがとうございました。ありがとうございます。お世話になりました。ありがとうございました。強い応援がね、本当に響いていましたけれども、心温まる応援にすごく感動しました。本当ですね。力になりますからね、はい、あとはやっぱり、はい、大会を支えてくれた、はい、ボランティアの皆さんにもちょっとね、感謝の意味を込めて、はい、声で出せないんで、盛り上げたいなと思ったもん。たくさんのボランティアの方がね、支えてくれましたから、はい、じゃあ行きますかね。皆さんに向けて大きな拍手で、そうですね、お礼ということでよろしいですね。はい、はい、ボランティアの皆さん、はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。拍手。早い時間から、はい、そして会場でお越しくださった、たくさんの方々にも拍手をお願いします。本当にありがとうございました。なるというのも感動体験の一つですよね。はい、そうですね。まさに夢を感動へ、感動を未来へということで、はい、ぜひこの思いを未来へとつなげていただきたいですね。はい、そうですね。皆さんありがとうございます。ありがとうございました。さて、たくさんの感動をくれた、栃木県の、この会場での、皆さんの思い出ですけれども、はい、参加された選手、ありがとうございます。気が強いね。そうですね。台本がびっくりしますね。そうですね。はい、はい、いやいや、ありがとうございます。はい、大会のね、選手の皆さんも大変多くの感動とか記憶が心に残ったのかなというふうに思います、はい、競技を観戦された皆さんの心の中にも、この思いが、感動が大切な心の宝物として心に留められている方も多くいらっしゃると思います、はい、そこで、一期一会栃木大会の感動を映像で振り返っていきたいと思います、はい、それでは一期一会栃木大会メモリアル映像です。じっくりとご覧ください。どうぞ。
交流もあったと思うんですけど、何
何か思い出になることとかありましたかね。お風呂に入っている時に、はいはい、他の選手とかお話ししたりできました、あ、そうなんですか、はい、どういったお話されたんですか。お互い頑張ろうねみたいな。やっぱね、裸になって風呂の中にいると、ね、普段よりもっと、ね、なんか温かい雰囲気で話していく、意外にも交流があったということですね、来年はですね、あの鹿児島での開催となりますけども、来年にかける意気込みありますか。優勝します。優勝、今回準優勝だから、はい、ね、ぜひリベンジで。優勝で。優勝で頑張ります、はい、個人的な目標はありますか。得点とか無失点で終えることです。無失点で終わること、ぜひ頑張ってください。ありがとうございます。どうもありがとうございました。ありがとうございました。準優勝、はい、すごいですね。さあ、続いてはですね、大会を支えてくださったボランティアの方にお話を聞いてみたいと思います、はい、それではお名前とボランティア業務の内容を教えてください。加工大学教育学部1年の大橋亮太と申します。大橋さん、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。あの選手の皆さんと触れ合いもあったと思いますけども、はい、いかがでした。はい、選手の方々は皆さんとても温かく優しい方々で、はい、そういった方々の、競技している姿を見て、はい、ボランティアが、勇気を与える側だと思っていたんですが、はい、逆に僕らが、勇気を与えられたのと思います、うん、なるほど、いい話ですね。何かエピソードとかこんなことがありましたよとかありますか。はい、僕は陸上競技でトラック競技の写真撮影をしていたんですけども、はい、その時に、ゴールした瞬間に、他県の選手と互いに たたえ合う姿を見て、本当にそのシーンが感動しました。開催のリスペクトして、はい、いいですね。そういった交流は、ね、素晴らしいですね、はい、ボランティアとして参加してみて、はい、これは良かったな、あるいはこれは自分の宝物になったななんて、そんな話はありますか。そうですね、はい、まずは地元栃木県のこういった障害者スポーツ大会に、はい、参加できたことをはじめとして、はい、選手の方々や、選手の方々や、はい、団付きの方々、はい、役員の方々、うん、そして、同じダンサポーのみんなと交流したことなど、はい、こういったこと全ての経験が宝物だと思います。大変ですよ、立派だね。立派ですね、本当に一つになったところですね。はい、はい、本当にボランティアご苦労様でした、ありがとうございました。こちらからは以上となっております。どうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。選手の皆さん、ボランティアスタッフの皆さん、そして U字工事さん、本当にありがとうございました。いや、改めて3日間を振り返ってみますと、本当にその記憶がどれもこれも心の宝物となっていますよね。選手の皆さんは喜びを爆発させた選手もいれば、悔し涙を流した選手もいらっしゃったかと思いますが、どれもこれも次への希望ですね。まさに夢を感動へ、感動を未来へですね。ぜひこの感動を皆さん未来へとつなげていただきたいと思います。以上でオープニングプログラムを終了いたします。引き続き閉会式をお楽しみください。点の表しを順を追ってご説明いたします。皆様、お手元の次第をご覧ください。このあと15時29分に高円宮殿下が正面のお席にご着席されますと開式が告げられます。続いて大会会長挨拶、スポーツ庁長官挨拶、高円宮殿下からお言葉を賜ります。その後、大会旗、栃木県旗、宇都宮式、国旗儀礼を行います。最後に、来年の開催地である鹿児島県に大会旗が引き継がれ、3日間にわたって選手の皆さんの活躍を見守ってきた一期一会栃木の日を納花し、閉会宣言をもって閉式となります。閉式後は、栃木県出身のアーティスト川口京吾さん、川崎隆也さんによりますファイナルステージをお楽しみいただきます。以上、一期一会栃木大会閉会式式典のあらましをご説明いたしました。続いて式典音楽隊をご紹介いたします。吹奏楽隊は作新学院高等学校吹奏楽
奏楽部、栃木県立宇都宮中央女子、宇都宮中央高等学校吹奏楽部、栃木県警察音楽隊の皆さんです。合唱隊は栃木県立宇都宮高等学校音楽部合唱団、栃木県立宇都宮南高等学校合唱部、栃木県立石橋高等学校合唱部、栃木県立黒磯高等学校合唱部、栃木県立矢板東高等学校合唱部、宇都宮合唱団、某家市民合唱団の皆さんです。式典企画会の式は栃木県吹奏楽連盟理事長、作新学院高等学校吹奏楽部指揮者三橋秀幸さん、栃木県立吹奏楽連盟事務局長、栃木県立宇都宮中央女子宇都宮中央高等学校吹奏楽部指揮者西垣徹さん、栃木県警察音楽隊学長田村克美さんです。続いて式典アシスタントをご紹介いたします。式典アシスタントは公益社団法人栃木県観光物産協会栃木おもてなしメイツの皆さんです。佐藤よしこさん、角田恵梨香さん、以上のお二方です。補助員は公益財団法人一般ボーイスカウント栃木県連盟の皆さんです。また本日の閉会式ではおよそ300名の運営ボランティア、情報支援スタッフの皆さんにご協力いただいております。皆さん本日はありがとうございます。どうぞ最後までよろしくお願いいたします。ありがとうございます。そして式典アナウンスは栃木放送小暮聡アナウンサー、栃木県立宇都宮中央女子宇都宮中央高等学校2年矢野美咲、栃木県立鹿沼東高等学校2年澤田由紀、宇都宮大学共同教育学部附属特別支援学校2年成田一馬、宇都宮大学共同教育学部附属特別支援学校加藤美春が担当します。
会場の皆様はご着席ください。ただいまより第22回全国障害者スポーツ大会いちご一会とちぎ大会閉会式を行います。栃木県知事がご挨拶を申し上げます。皆さんこんにちは。栃木県知事の福田富一でございます。夢を感動へ、感動を未来へのスローガンのもと、選手の皆様からたくさんの感動をいただいた第22回全国障害者スポーツ大会いちご一会とちぎ大会は3日間の全競技を無事終了することができました。すべて終了することができました。そして本日高円宮妃殿下の御臨席を仰ぎ、まもなく幕を閉じようとしております。コロナ禍の中、今大会に参加いただいた各都道府県政令指定都市代表選手、役員と関係者の皆様、大会運営や各競技を支えてくださったすべての皆様、そして熱心に観戦され応援していただいた多くの方々に心から御礼を申し上げます。また選手の皆様の障害を乗り越え、生きる、歩む、やり遂げる、その姿は自分の可能性に挑戦し、人生を生きることの大切さを多くの栃木県民に教えてくれました。本大会に参加いただいた皆様には、再び栃木県に足を運んでいただき、春夏秋冬の栃木の美しい自然や豊かな食の恵み、魅力ある温泉など、ぜひとも満喫していただきたいと思います。魅力あふれる栃木を実感、体験していただけたら幸いと存じます。結びに、来年開催されます特別全国障害者
スポーツ大会燃ゆる感動鹿児島大会のご成功をご記念いたしまして第22回全国障害者スポーツ大会いちご一会とちぎ大会 閉会式の挨拶といたします。皆さんたくさんの感動をありがとう。スポーツ庁長官挨拶。室伏広治スポーツ庁長官がご挨拶を申し上げます。夢を感動へ、感動を未来へをスローガンに3日間にわたり開催しました一期一会栃木大会は多くの成果と感動を残し、本日高円宮妃殿下の御臨席を賜り閉会式を迎えられたことを心からお喜び申し上げます。入賞されました各選手団の皆さん、誠におめでとうございます。そして参加されたすべての選手の皆さん、本当にお疲れ様でした。さまざまな社会活動が自粛され、思うようにスポーツ活動ができなかった時期を乗り越え、本大会でベストを尽くした皆さんのここに至るまでの努力を敬意を表させていただきます。皆さんが全力で競技に取り組む姿勢を多くの人が目にすること、さらには多くのボランティアの皆さんが大会運営に携わることによって広く障害や共生社会に対する人々の理解を深め、障害者の社会参加を推進するというこの大会の意義を実現することもできたと思います。本大会はアスリートのみならず純粋にスポーツを楽しむ方、これからアスリートとして活躍することを目指す方など、さまざまな方がそれぞれの目的を持って参加し、スポーツを楽しむ場となっていたと思います。今後も皆さんがスポーツを楽しみ、そして目標に向かって羽ばたいていっていただくことを期待しております。結びに栃木県のますますのご発展を記念するとともに、大会を運営されました地域の皆さん、ボランティアの皆さん、そして全ての関係者の皆さんの心のこもった活動に感謝申し上げ、ご挨拶とさせていただきます。妃殿下よりお言葉を賜ります。第22回全国障害者スポーツ大会いちご一会栃木大会が、全国から多くの選手役員の参加のもと、このように盛大に開催されましたことをお喜び申し上げます。
夢を感動へ、感動を未来への大会スローガンのもと、選手の皆さんが日頃の練習の成果を遺憾なく発揮し、各種目において大いに活躍された姿は、全国の多くの方々に感動を届け、その感動やこの大会の成功は未来へと引き継がれることと思います。選手の皆さんには今後も積極的にスポーツを楽しみ、自己の身体精神を鍛えながら、パラリンピックというより高い目標を視野に入れて、充実した毎日を送られることを期待しております。また大会を通じて育まれた選手同士の友情や栃木県の方々との絆が、いつまでも皆さんの心に残る貴重な思い出となることを願っております。この大会を支えてこられたボランティアの方々、各競技団体や大会関係者、そして一期一会の気持ちで選手の皆さんを出迎え、熱い応援を送り続けた地元栃木県の皆さんの心のこもったおもてなしを感じた素晴らしい大会でした。皆さんの温かいご協力に敬意を表しますとともに、この大会に参加された全ての方々がそれぞれ新たな可能性に向かってさらに飛躍されることを心から願って、私の閉会式に寄せる言葉といたします。大会旗、栃木県旗、宇都宮式儀礼。役員、選手団、会場の皆様は脱帽の上ご起立いただき、バックスタンド上部に掲揚されております大会旗、栃木県旗、宇都宮式にご注目ください。なお、ご起立に支障のある方はご着席のまま姿勢をお正しください。全国障害者スポーツ大会大会歌、空よ大地よを演奏いたします。会場の皆様は声を出さずに心の中でお歌いください。
送いたします。会場の皆様は声を出さずに心の中でご斉唱ください。協力ありがとうございました。役員、選手団の皆さんは正面のお向きの上ご着席ください。会場の皆様もご着席ください。大会旗引き継ぎ。全国障害者スポーツ大会燃ゆる感動鹿児島大会が開催されます。鹿児島県の塩田光一知事に大会旗が引き継がれます。
県の特産品大谷石でイチゴの形を表現しました。この大谷石は東日本大震災で崩れた塀などに使われていたものです。また炬火台の燃料の一部はグリーン LP ガスを使用しています。10月11日国体選手を見守り続けたいちご一会とちぎの日は第22回全国障害者スポーツ大会いちご一会とちぎ大会へ引き継がれました。そして小スポ大会期間中に生まれた新たな交流の絆を見守り続け、今ゆっくり消えようとしています。閉会宣言。大会副会長の佐藤栄一宇都宮市長が閉会を宣言いたします。皆さんこんにちは。宇都宮市長の佐藤栄一でございます。ウィズコロナ時代として初めてとなった第22回全国障害者スポーツ大会いちご一会とちぎ大会は本日高円宮妃殿下の御臨席を仰ぎ大成功を収めることができました。本大会の開催にあたりましてご支援ご協力をいただきましたすべての皆様方に心から感謝を申し上げます。全国障害者スポーツ大会という大きな舞台において参加された選手の皆様の素晴らしい活躍は多くの人々に夢と感動を与えてくださいました。この夢と感動、さらには本大会を通じて育まれた人々の交流や絆が来年開催されます燃ゆる感動鹿児島大会へ引き継がれていくことを記念いたします。それでは第22回全国障害者スポーツ
大会いちご一会栃木大会閉会を宣言いたします。皆さんありがとうございました。全国障害者スポーツ大会いちご一会とちぎ大会閉会式を終了いたします。ここで皆様に栃木の魅力を映像でご紹介いたします。大型ビジョンをご覧ください。
令和元年には皇位継承の重要祭祀である太常祭のお米に選ばれました。その他にも数々の品評会において何度も日本一に輝いている黒毛和牛、栃木和牛や栃木県で誕生した大玉の梨、にっこり。食べる人の笑顔のために安心安全はもちろん、美味しさにもとことんこだわり育まれた栃木生まれの自慢の農産物、ぜひお召し上がりください。彫刻屋台が軽快なお囃子の音色に乗って町中を練り歩き、町全体が大いに盛り上がります。結城紬は真綿から手で紡いだ糸で織られる最高級の絹織物、独特の風合いと着心地の良さから高い人気を誇ります。那須野原では良質の竹が豊富に生産されることから竹工芸が花開き、現在県内で2人の人間国宝が認定されています。益子焼は温かみのある素朴さと重厚な力強い美しさが特徴。益子の良い土味と登り釜をはじめとする伝統的な技法によって生み出されます。2人の人間国宝を輩出しています。足利学校は日本で最も古い総合大学として知られ、足利学校の精神は市民の中に連綿として生き続けています。明治時代にドイツ公使や外務大臣等を務めた青木周蔵が那須別邸として建てた建造物です。宇都宮市大谷地域で採れる大谷石は町づくりのさまざまな場面で使われています。大谷資料館の巨大地下空間や祈願群などは観光地としても人気です。皆さん大変お待たせいたしました。そして選手役員の皆さん、本当にお疲れ様でした。お疲れ様でした。それでは、はい、これより、うん、ファイナルステージをお楽しみいただきたいと思います。はい、はい、ここからもう緊張しないでいいですね。はい、そうですね、もう皆さんこう思いっきり楽しんでいただければ嬉しいなと思います。はい、はい、ね、ラップとかも、まあね、マイクとかも用意されて、はい、しますよね。スペシャルコンサートですね。そうなんです、スペシャルゲストをお迎えしますので、はい、ではご紹介してよろしいですか。お願いします。本日ご出演いただくアーティストは栃木県出身の川口京子さんと
高谷さんのお二人です。いやー楽しみです ね、ドキドキしますね。楽しみでしょ、栃木県出身ですからね。そうなんです。川口さんは作詞作曲、歌はもちろん、はい、数々のテレビ番組の主題歌なども制作されています。そして川崎さんはシンガーソングライターとして活躍されていて、はい、今最も注目のアーティストです。そうですね。どんなコンサートになるのか本当に楽しみですね。会場温めてほしいですね。そうですね、はい、最初僕らが登壇した時はお前らが歌う会って一緒に思われたんですね。いや誰も思いませんから思いませんよ。いや聞きたいですけどね。いや聞きたい本当に、ね、生でも贅沢ですよ。そうですね、はい、ここでちょっとコンサートをお楽しみいただくにあたりまして、はい、皆様にお願いがございます、はい、コンサート中の写真撮影、動画撮影はご遠慮ください。また立ち上がったりお席を離れることもご遠慮ください。ご協力どうぞよろしくお願いいたします。はい、使ってくれたんですね。役員選手団退場。
役員、そして選手の皆さんがプラカードを先頭に順次退場を開始いたしました。ここでご紹介させていただきます。大会名プラカードを持ちますのは一般社団法人ガールスカウト栃木県連盟の皆さん、そして都道府県政令指定都市名プラカードを持ちますのは栃木県立宇都宮南高等学校の皆さんです。また都道府県政令指定都市応援団の宇都宮市立菅田中学校と横川中学校の皆さんもありがとうございます。ありがとうございました。栃木の魅力を伝えたいというふうに一生懸命やってくださって、
なんですよ。歯が好きですか。いいところでなんか漫才もやったりするんですけど、お客さんが歯が来て歯がいいですよね。イカも美味しいしね。イカも美味しい。イカも美味いですよね。ですか。イカ。なんか栃木にポジションがちょっと近いところがあるんですよ。九州の中で見られるみたいな。いい感じで。いや、でもやっぱりきっと人もあったかいでしょう、ね。そうそうそう、本当にそうですよ。ちなみに大会マスコットキャラは、はい、ブリブーということで歌っちゃったんですけど、黒豚うまいんですよ。
それでは続きまして、素晴らしい演奏と歌声で選手を送り出してくれた式典音楽隊の皆さん、ありがとうございました。素晴らしかった。ありがとうございます。さすがです。さすが。皆さん手を振ってくれてますね。ありがとうございます。ありがとうございました。そしてボランティアの皆さん、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。会場の皆様、最後まで温かい拍手ありがとうございました。神の子最後までありがとうございました。ありがとうございました。ということで、本当に、皆さんの温かさに包まれましたね。そうですね、本当にいい大会でしたね。そうでしたね、またお会いしましょうね。ぜひぜひお願いします。ということで、ゆじこんじさん、そしてとちまるくんもありがとうございました。すがさんもありがとうございました。ありがとうございました。お疲れ様でした。じゃあ失礼します。皆さんありがとうございました。失礼します。ありがとうございました。失礼します。これをもちまして、第22回全国障害者スポーツ大会いちご一会栃木大会閉会式のすべてのプログラムが終了いたしました。なお、感染症対策として選手との動線を分けるため、17時1分頃までは退場できません。現在選手がスタジアム周辺を移動中です。案内があるまでお席でお待ちいただきますようお願いいたします。